してやろう。その約束を。京太郎、久しぶりだな。あの黒いやつら、ずいぶん派手なことしてくれるじゃないか。そいつみたいに合わせてやろうね。ジャンプ中にもう一度バスボタン体当たり攻撃、ホームインアタック。溝シャドウ、この調子で一気に片付けよう。そのパーセメラルドがあれば無敵の力。遅かったな、シャドウ。これからは私の目を使う。お前の目を監視する。まずは我々に戦う軍隊どもを始末するのだ。この赤き光は内なる破壊神を邪魔する者には消えてもらう。命の危機を媒介だければ落ちてる奴の上で止まらんのか。何をする。我らが自分の際の爆風に。さあ、いくら倒してもキリがないぜ。ちょっとお前も手を貸してくれ。この倒れたクレーンの上を走っていけそうだ。軍の奴らには悪いが、この警察兵と公民が流して向こう側へ渡ろうぜ。あいつら、この赤い上から来てくるレーザーに気をつけるんだ。相手を間違えるな。逆らうとは何というか。シャドウ、俺の奴らを消し去るのだ。自分に絶望を与えるのだ。しっかり奴らで、ここを守るんだ。海を手出し、我がブラックアームズの人に、この都市も、この星も、たとえ誰であろうが、僕の邪魔をする者には消えてもらう。ふん、完璧だ。世界の主要6都市に突如出現した正体不明のテロリスト集団黒の軍団の攻撃によって、各地で深刻な被害が発生しております。中でも我が軍の兵力が最も手薄だったウエストポリスの都市部はほぼ壊滅状態とのこと。なお未確認情報ですが、ウエストポリスにて黒いハリネズミを目撃したとの報告が。シャドウ、黒いハリネズミを発見次第黒の軍団ともども即刻始末せよ。しかし彼は以前。構わん、奴は我らの敵。これは命令だ。
私は騙されんぞ。必ずこの手で息の根を止めてやる。本部より各機動部隊に緊急連絡。現在ウエストポリス市内に潜伏中とみられる黒いハリネズミ、シャドウザヘッジホッグをテロ事件に関与した重要容疑者として手配中。各隊員は容疑者を発見次第生死を問わずその身柄を確保せよ。山田、そこをどけ。止まれ。抵抗すると撃つぞ。愚かな。見事だ、シャドウ。貴様何者だ。記憶がないというのか。まあよい、それはすぐにわかること。今は時間がない。次は連邦政府のメインコンピューターに侵入してもらう。よいな。無論。乗り口よ。またファイアウォールよ。
いよね。あれだけいれば安心だ。味方に手を出さないで。今度は随分と数がいるわよ。シャドウ、よく使わせないとかいっぱいあるわね。さっきの要領で飛んで。彼らは私の味方よ。高速サーキットの乗り口よ。あったわ。あれが装備の管理するカオスエメラルドよ。これはワープホールよ。触ると別のワープホールがあるところまで瞬間移動できるわ。あんなところにも軍の戦争なんか。随分と手回しが早いこと。いいもの見つけたじゃん、シャドウ。これだけ消えるわ。彼らは私の味方よ。何よここ。ここが本当のメインルームってわけ。この上へ流れていく光、捕まって登れそうじゃない？あれを使ったらいいんじゃないかしら。邪魔する者には消えてもらう。やめなさい。見事だシャドウ。人間どもがどうなろうと僕には関係のないことだ。完璧だ。大統領、たった今届きました連邦情報局からの報告によりますと、ウエストポリス地区を占拠したテロリスト黒の軍団は軍の抗戦により撤退。未だ抗戦中の5都市においても我が軍優勢との情報が入っております。また情報局のメインコンピューターが何者かにハッキングされたとの報告があり、連邦捜査局では今回のテロ事件と同一グループの犯行とみて捜査しております。各長官に伝えてくれ。我が連邦国は決してテロには屈しないと。かしこまりました。かつて偉大な二人の英雄によって救われたこの星、彼らの功績を無駄にしないためにも。必ずや我々人類の手でこの星を守りきってみせる。ドクターエッグ。ドクターがあの黒い奴らの正体を知っているのでは。ドクターはこの先に向かった。あ、シャドウ、いいところに。この怪しげな城の中にクリームが入ったっきり全然出てこないのよ。一緒にあの子を探してくれないかな。見て見て、気球があるわよ。あそこに飛び移ればグラインドして滑れるんじゃない？おう、シャドウよ。あの黒い奴らがわしの城にまで侵入してきよった。
そこで使用装置である巨大ランタンに火を灯してほしい。なんだぞシャドウ、こいつを使うんじゃ。わしの部下どもに手を出すなよ。もうこの気球のことは知っておるか。一定エリアを遊覧して帰ってくるから、降りたい場所で手を離すんじゃ。この下へ行ってみるんじゃ。よくやったぞシャドウ。あと残り3つじゃ。どうで、わしの部下どもはしっかり仕事をしておるかな。操作は左スティックの下で上昇、上で下降じゃ。速度を上げて飛ぶ時は圧ボタンを押すんじゃぞ。どうしたシャドウ、わしの城におびえておるのか。落ちるんじゃないぞ。あのブヨブヨと動き回ってるのも黒い奴らの一部、見落とすでないぞ。避けて飛ぶんじゃぞ。
った、シャドウ。ドクターは真実を得るためのもう一つの手がかり。彼の邪魔は許さん。完璧だ。あれはカオスエメラルド。シャドウ、お主もか。ドクター、僕はドクターと争うつもりはない。わけあってカオスエメラルドが必要なんだ。そのカオスエメラルドを。やかましい。世界中のカオスエメラルドは全てわしのもの。それを邪魔する者は誰であろうとわしの敵じゃおい。貴様もあの黒い奴らともよ、叩き潰してくれるわ。わしの最新鋭メカの威力思い知らせてくれ。もういつも邪魔ばっかりするんだから。シャドウ、やっつけちゃって。すまないドクター、カオスエメラルドはいただいていく。完璧だ。大統領、緊急事態です。何？各都市で鎮圧の兆候を見せていた黒の軍団ですが、これまで以上の圧倒的兵力でここセントラルシティを包囲しています。なんだと。シャドウよ、教えてやろう。お前が失ったという過去の記憶、それは人類への復讐に満ちた記憶だ。人類への復讐。そう、かつて究極の力を手に入れたお前はこの卑しい人間どもに全てを奪われた。思い出せ、人類への恨みを。そして最高の恐怖をもって奴らに報復するのだ。おい、シャドウじゃないか。ちょうどいい。あの黒いバカ者たちがこの町に大量の爆弾を仕掛けていきやがったんだ。シャドウよ、この町に都市消滅爆弾を設置。乗れ。あとは衝撃を与えるだけでこの町は崩壊する。この特殊な爆弾が地表で発動できる数分の前に前に殺されを爆破し、人間どもへの復讐を果たす。時間がやばくなってきた。俺の爆弾を急いで片付けようぜ。口ほどにもねえ奴らだ。よし、思った通りだ。このまま全部2つ。おい、あの化け物たちが使っていた変な吸引兵器で小型爆弾を処理すればいいんじゃないか。この沼みたいな物質には毒性がある。近づかない方がいいぜ。
軍の兵士が持ってるところでは銃弾を食らってもへっちゃららしいぜ。待ってもらえ。町を奪おうとする卑劣な行為、この僕が許さない。ふん、完璧だ。閣下、まもなく脱出艇の準備が整います。お急ぎください。またしても私はこの国を守れなかった。まだです。まだ終わってはいません。あの黒の軍団は必ずや軍の総力をもって一掃いたします。
閣下はその後の国家復興をお考えください。そうだな、君の言う通りだ。どんな状況であっても決して最後まで諦めない、それを彼らに教えられていた。さあお急ぎください。うん、必ずや貴様も血祭りにあげてみせる。往生際の悪い奴らめ、シャドウ、追え、追って奴らに絶望を与えるのだ。
数で対抗しようというのか。嫌なことを。消えてもらう。真実を知るためなら、僕は手段を選ばない。私のことは心配いらん。それよりセントラルシティの市民たちは。ご安心ください。一昨日の避難勧告により全員安全な場所へ避難しております。そうか、よかった。何事だ。司令官、敵襲です。
1000を超える黒の軍団が本部上空より飛来、第一ゲートを突破されました。何？報告によりますと、軍団を率いているのは例の黒いハリネズミとのことです。シャドウ、そんなバカな。悪魔め、ついに正体を現したか。艦内に緊急連絡、全機動部隊はゲート前で臨戦態勢、対テロリスト用機動兵器ディアブロン出撃準備。しかしあれはまだ未完成のはず。構わん、私が登場する。大統領閣下の命とカオスエメラルドは我が軍の総力をもって死守するのだ。は、悪魔の化身シャドウめ、50年前の恨み、今日こそ晴らしてくれる。シャドウ、頼んだぞ。分かっているさ、プロフェッサー。僕は人類を罰するために生まれた究極生命体。もう僕に迷いはない。奴らに我々の底力を見せてやれ。奴らに我々の底力。
これに乗ってみましょう。ねえ、これ壊せるんじゃない？やるじゃん。何としても守り抜いて。このカオスエメラルドは奴らに渡すわけにはいかない。これで残るカオスエメラルドはあと一つ。よくも我々に逆らってくれたな。言ったはずだ。僕は誰に従うつもりもない。自らの方法でカオスエメラルドを集め、自らの手で真実を探す。貴様ごときに何ができるというのだ。よかろう。主に逆らうということがどれほど愚かしい行為であるか、死の淵で食い入るがよい。教えてやろう、愚かな反逆行為の結末がいかに惨めであるか。テロリストの黒幕ね。シャドウ、頼んだわよ。体への攻撃は効かないようね。おそらくどこかに弱点があるはず。切り裂いてくれる。消えろ。ヤツの動きをよく見て、どんな攻撃を仕掛けてくるか早めに予測するのよ。くらえ。
切り裂いてくれる。お前の力を少々見くびっていたよ。もう容赦はせん。くらえ。残念だったな。もう貴様も終わりだ。ついに、すべてのカオスエメラルドが僕の手に。貴様、これで終わったと思うなよ。我々ブラックアームズは、決して滅びはせん。僕の名は、シャドウ・ザ・ヘッジホック。万物の上に立つ究極生命体。この奇跡の力を操り、全世界を制す。そう、それが僕の答え。